ミキエレさん、ミキエレ、Do you always have plan to make mobile platform game? Did you always have? What challenge? チャレンジは何だったかと。What advantage did developing for mobile have? なるほどね。なかなか深い質問ですな。モバイルの、いわゆる、困難だったチャレンジですね。と、利点か。利点でいいんですかね。どうやってそうか、それを乗り越えたとかそういうことか。いやモバイルゲームはもちろん初めてでしたから、初めてっていうのは大変ですね。ただ、そういう意味ではファミコンを作り、スーパーファミコンを作り、プレイステーションを作り、例えば XBOX を作り、同じようにそのモバイルを作ったように、数年おきにハードは変わっているので、そのたびに一緒ですね。で、ハードがその決まるっていうのはちょっといいこともあって、なんていうのかな、そのハードの特性、例えばモバイルだったらやっぱりタッチパネルが一番大きいですね。これじゃないと、ジョイスティックじゃなくて入力が違うので、入力が違うとかなり決定的にゲームデザインが変わると。あとはそれぞれハードに特性があって、それぞれ限界がありますよね。ここまでしか例えば 3D だったらここまでしか動かせないとか、逆に静止画だったらここまで、モバイルのはすごく高精細な2D の絵が出ますから、そういったそれぞれ制限があって、ただその制約があるから、なんていうのかな、ゲームシステムを固められるっていうところもあって、もしくはそのハードの特性をより生かした方が楽しいんじゃないかっていうところも、なんていうのかな、ゲーム作りをする初期段階では結構プラスに僕はなってると思っていて、そういう意味では楽しみながらそのハードの制約を超えていくって感じですかね。これも本当作る上でのちょっと楽しみの一つだと思います、逆に。さあ、それでは、次の質問いきましょう。これ最後かな？まだか。ごめんなさい。これちょっと違った俺。ちょっと違ったね。ごめん。これさ、この質問か。いいか。両方の答えってことでいい？いいよね。ハーデスト、何テラバトル。How did you overcome them? そうですね。こんなった部分。それと、モバイルの、そんなことでいいですか？両方答えちゃったってことでいいかな？いいよね。いいね。ごめん。そういう感じでいきましょう。さあ、じゃあちょっと途中入った。これもいいですね。あれ、ぐちゃぐちゃになっちゃった。ぐちゃぐちゃだ。いいか。これは、テラバトルが新しい、さっきの、これとちょっと似てますよね。テラバトルが新しい、新しいキャラクターを追加する際にはどのような、ってことですかね。ちょっと待って。テラバトル新しいキャラクターを追加する。追加するときですね。ごめんなさい。これはですね、基本的にやっぱり藤坂が一番大きいですね。とにかく魅力ある絵柄を描いてほしいので、絵が先にあって設定がつくこともあります。ただそれだとなかなか難しかったりもするので、基本的には僕の方で名前と、あとはなんていうのかな、簡単なプロフィールですね。ゲーム中のプロフィールとは違って、もうちょっとラフなものなんですけども、どういう生活をしてるかとか、性格とか、その
キャラクターの生い立ちなんかをこう文章にしたものを渡してちょっとイメージを膨らませてもらう。ただまあ藤坂がもちろん自分でそのキャラクターのアイデアを足していきますから、絵的に最終的なそのキャラクターのプロフィールっていうのはまたその絵を見ながら、シナリオライターの畑野くんなんかと一緒に膨らませていく感じですね。まあ、それとまあやっぱりそのゲーム中の強さスキルみたいなもの大事ですから、そこはその、別途やっぱり新しいアイデアをそのせっかくいいキャラクターがね、いい絵でこう出てくるんであれば、やっぱりそのユニークなそのキャラクター独特のなんかスキルみたいなもの欲しいですから、それは日々こう何かないかなとアイデアを、西村大野あたりとですね出し合って出していく感じですかね。はい、さあそんな形でいいでしょうか。というわけでこのスニール、ゴドハニアグッダニアこれも似たような質問ですよね。モバイルでチャレンジみたいなところはまあテラバトルでもチャレンジだったので、まあなんて言いますか、一番チャレンジなのはやっぱりそうですね、そのモバイルだということでのハードの制約ですから、まあ、さっき言ったようにまあでもそれをうまく利用すれば今までにその僕が作ってきたゲームとは違う味が出るはずなんで、なんかうまくそこを利用してね、より新鮮なものにしていきたいっていうのは常日頃から、はい、考えてますし、そのハードが変わるっていうのはいいタイミングかなと、はい、思ってます。そんな形でいいですかね。すいませんね、なんかねぐちゃぐちゃになっちゃったね。これ最後の質問かな。はい、ラストクエスチョン。Who is your favorite adventurer and why? これはあれですな。キャラクター、好きなキャラクターってことでいいんですか？僕はですね、やっぱりですね、最初に好きだったのは、まあこれ藤坂の絵が出てきてからですけどね、これですね、アマゾンちゃん。アマゾンはなんかね、この活発な感じが好きでしたね。まあ何しろ最初の頃にあとやっぱり出来上がったキャラクターなので、やっぱり最初にこの頃のものっていうのはなんか愛着がありますね。はい。まあそういう意味では、あとはこのゲームの最初に出てくるバルとかですね、グレースとか、もうこの子たちもやっぱりこうとても愛着がありますね。それと僕はですね、おじいちゃんキャラが好きでですね、おじいちゃんおばあちゃんキャラ、これはファイナルファンタジーやってる人は知ってると思うんですけども、ファイナルファンタジーも結構要所要所に重要なところでこうおじいちゃんが集団で出てきたりですね、なんか昔こう伝説の戦士だったおじいちゃんみたいなね、はい、あとはシドっていうね有名なキャラクターも、あれもまあ基本おじいちゃんですからね。そういう意味では、まあ、テラバトルも僕はおじいちゃんキャラは大好きでですね、これチェンリッシュですか、はい、チェンリッシュ君ね、いいですよね、このおじいちゃん素晴らしい、とかですね、あとはこれですね、ゼロおばあちゃん、好きですね、いいですよね、こんな暴露を頭に乗せちゃって、のこのこいいですよね。ちなみに再構築っていうシステムがテラバトルの中にあるんですけども、そうするとこうちょっと若返ってね、こんなに若い頃は綺麗だったのねなんていうのもこう出てきたりするんですけども、はいというわけで第1回ですよね。ちょっと長くなっちゃいましたね。もう30分超えちゃいました。これ最後編集して10分にまとめて言ってるけど、マイケル京子さんできんのかよそんなこと。なんだったら30分流したら長いかな。まあ、カットで。もうせっかく喋ったんだからうまく使ってください。はい。さあというわけで、アスクザグッチの、放送でございました。また、第2回第3回と続けてやっていきたいので、ぜひ、よろしくお願いします。アスクザグッチ
アスクラ